それまた。幼い時からの癖というのは容易に治らぬものだ。よし、待て待てな。今年は春の来るのが遅く、花のつぼみもまだ硬いな。またあの花を見ることができるでしょうか。できるとも。きっと、うん、生まれ変わって新しい暮らしを始めるのだ。